はい、始まりましたムチムチサウナ。本日は秋葉原にあるはるなめぐみちゃんがプロデュースしているめぐのサウナ、パラサウナさんに来ております。そしてゲストは久しぶり、やっほー、ヨナパイこと柳瀬咲です。よろしくお願いします。ありがとう、久しぶり。こちらこそ、やっと声かけてくれましたね。やっとね、そう、ちょっと会っちゃった。いや3回出てるって結構だから、ね、結構な出演回数。はい、お願いします。で、こちらはもう4階にあるパラサウナさん、今日やばいかもしれない。もう4階に来てて、さっきエントランスだけインサートで写したと思うんですけれど、4階にあるここはもう脱衣所っていうの。そうだね、脱衣所かな。ウェスティーナさんがまずございましてですね、それ以外にもこのアメニティが超可愛くて、ボディウォッシュタオルもこの袋も可愛くない、もはや可愛い、おしゃれ。そう、こういうの女子はみんな好きだし、歯ブラシがね。そうなんです、カラフォー、イエーイ。しかもさ、あ、いいやネタバレしようとしない向こうのサウナ室はさ、ね、オレンジと緑とピンクだったけどさ、まだ色ある。あ、終わるね、これね、かぶらなくてわかるね。私ピンク使うねとか。ありがとうね、いいよね。ありがとうですか。ほら、それ以外にも串コットンとかね、ちゃんと揃ってます。ゴムとか一式揃ってます。素晴らしい。ほんで可愛いね、これさ、照明もいいね、明るくてね、漏れ照明だった。それさすがメグ。そして、こちらシャワールームなんですけれども、イーソップとクリスティーナですよね。イーソップとクリスティーナってすごくない？センスがよろしい、メグちゃん。うん、さすがですよ。ちゃんとバスローブもございます。絹状のドライヤーと、あれ、これも絹状かな。あ、絹状だ、絹状のヘアアイロンとストレートアイロン、絹状めっちゃいいんですよ。これは嬉しいね。うん、さすがメグ。みんなね、ほら、荷物もちゃんと入ります。おー、アクセサリーとかも、おー、入れれますよ。すごい。はい、よし、ほんならサウナ室に行きますかね。レッツゴー。わーおー、わー、かわいい、かわいいよね。ちゃんと植物もあって、デルンまたクリスティーナある。そう、さっきもね、超素敵、素敵だし、椅子もかわいいんだけど、かわいい。あとでここで整うね。ね、ほんでほんで、シャワーがこっちにもあるんですけれども、こっちもなんとイソップ。いや、すっごい、だからほんと2人一気に、でも脳もシャワー浴びれちゃうね。浴びれる。とりあえずなんないね。なんないなんない。検討しないね。うん。なんないよ今日は。いつもしてみたい。してないんですけどね。いつもね。やってます。やってますね。というわけで、はい、早速行っちゃいますかね。行きます行きます。まだサウナ室は見てないので私たち。そうなの、本当に。じゃあ行きましょう。カーン。ディレンロール。持ってね、なんかこれもあれだね、あれ何、豪華、なんか古代古代みたいな、なんかあの優雅な女王とかがのところにこうありそうな感じしない？ありそう、確かに。ありそうでしょ。うん、じゃあ早速、はい、入りますよ。お願いします。オープン。じゃじゃーん、じゃじゃーん。うわー、お尻熱くない？すごい。入るよ。入ってください。広い。え、本当に広い。めっちゃ広くない？これここ置いちゃっていいのかな。はい、あの、あ、じゃあ一応一番下に置いとこうかな。はい、熱くなっちゃうところですかね。はい、あ、いい感じでございます。はーい。わー、すごいね。すごい広いよ。ゆったり6人座れるだし、うん、ストーブがおしゃれね。ちょっと私で見えないよね、毒を。今日は素敵な、すいません、素敵なボディーが。ほら、なんてこのロールと一緒だ。わ、すごいね。こんななんかさ、なんていうの、これアクセサリーみたいなさ、
かる。しかもなんかこの中ちょうどなんかさ、私ってサウナ初心者じゃん、どっちかっていうと、うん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 、入りやすいね、なんか入りやすい？あの暑すぎず、なんていうんだろう、最初の入り口が入りやすい、すごく。本当だね、うん、私結構これ上の段座ったらそうだよね、結構暑いって思うぜ。今ここ一段上がっただけで暑いって思ったんだから、私はここから始める。そうしよう。でもマナティはここからいけるでしょ。いけます。どうぞじゃあライティングを見ます。はい、多分ここだな。今からだった。え、暑くない？暑いでしょ。さっきの言葉はカットでしょ。訂正いたします。結構でも入った時はなんかすごいいい感じのあったかいだったんだけど、やっぱ体冷えてたんだね。そうだね。でもすっかりポカポカ、もうすっごい暑いもん。私結構ここのね、なんていうの、板とかも熱くなってるから、うんうん、気をつけて。気をつけよう ね、みんなも気をつけて。ちょっとこれ可愛さとおしゃれさに惑わされたらいけませんよ。あ、そうです。やっぱちゃんとサウナなんで、はい、ちゃんと暑いです。しっかりとしたサウナですね。気持ちいいね。気持ちいい。化粧落としてくれたいな。化粧落として、もう一回化粧したいな。わかるね。そうしようか。でも本当にその辺何の心配もいらないね。ここない。クリスティーナだもん。そうだよ。本当に化粧してきて入って、まあ、直せるかなって思うと直せる。全然直せる。メイク直しだけ持ってきてればね。そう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 。他は心配いらない。いやー暑い。でも結構気持ちいいな。本当？うん。ビシビシきてるよ私。もうちょっと汗かかなきゃでしょ。でも全然まだまだかけるけど見て。本当だ。でもヤナバイもね、顔面も来てますよ。私いつも顔面から来るの。体まだじゃない？うん、まだ。まあ、じわっとは来てるけど。気持ちいいよ。いや、嬉しいよ。今年さ、ラストのね、これ実は、ムチムチさんの撮影なんですよ。嬉しい。そう。そんな回に私を。でも、多分年始に放送してるから。うん。うん、じゃあ、撮ったのは年末だけど。そう。年始。そう、だからなんか今締めコメントとかしてもさ、2022年どうですか？様子がおかしくなる。そうそうそう。じゃあ、その話はしないね。でもさ、した方がいいよね。私2022年ありがとうございましたみたいなね、書い取ってないの。ああ、様子おかしくなんないなら。なるかな。じゃあちょっと後でショート動画で撮ろうかな。うん、うん、あ、そうだよ。ショートでサクッと載せたらいいさ。ね。うん。そうしよう。ね。暑い。あ、待って、やなかいめっちゃいい汗かいてる。そうでしょ。今すごいかいてる。背中とか見て。え、待って待って。ロウリュしてさ、大丈夫？大丈夫大丈夫。あ、全然いける。なんかさ、私サウナ初心者だけど向いてんのかな。いや、まだより向いてると思う。意外とね、全然いけるんだよ。汗はかいてるんだけど。え、うん、だって結構暑いんだよ。あ、本当に、うん、でも上行ったからだよ、私下だから。あ、なるほどね。一個そこはね、初心者の欄に。だから汗かいてきたわ。ロリューするね。ロリューしてほしい。こっからでいいの、どうぞ。ロリューちゃん、うん、音が超いいね。いつもは1回で終わるんですけど、はい、ストーンが大きいしサウナ室広いので、もうちょっともうちょっといきます。はい、あ、出てきた。確かにね、ストーン大きいもんね。大きい、ストーブが大きいから。そうかも、そうかも。でもかけすぎは注意なので、はい、気をつけてくださいね。はい、そうですね。いい汗。見て、腕んとこ。え、嘘、私おっぱいしか描いてない。まだやっぱ体全体描きたいよね、こういうのって。描きたいってなりますとですよ、はい、やっぱり足を上げるんですよね。上げます。はい、こちらにどうぞ。はい、もう私映ってなくてもいいや、こうね、足を伸ばして。なるほど、なるほど。そういう技があるのね。そうなんです。こう上げるパターンもいいんですけれども、うん、ここだと危ないかもしれないので、はい、むくみを取りたい。取りたい。はあ、気持ちいい。気持ちいいね。
ね、足伸ばせるでしょ、ここに。あ、確かに。お尻大丈夫？大丈夫。いいかも。平和。これ引いてみる。これ引いて、いいよ、もうちょっと大丈夫。うん、全然平気だよ。そう、ここのね、あ、熱いからみんな気をつけて入ってください。はい、気をつけて。待って、すっごいお汗。すごいでしょ？超気持ちいいよ。すごい。もう顔もめっちゃ描いてきた。え、ちょっと先輩続きます。嬉しいんだけど、結構汗かけるって。普段かかないからさ、私。そうだよね。暑さに耐えられず、GoPro が行ってしまいました。じゃあ、ラリーン。だから行くよ。いいよ。行きます。え、あ、気持ちいい。続いていいの？いいよ。でさ、開くんだ。あ、いや、来た？着いた。うわー、エッチー。打ち合わせなし。私はもうすっぴんになって、おととのいしました。その間、はい、ヤナパイは、なんかすっごいくるくる巻いて、そう、髪を巻いて。これ、絹の状のやつでした。そう。よかった。よかった。ふわふわ系で。めっちゃなんか女の子になって。変身。幸せだね。整うこともできて。ねえ。で、マイクもできて。テレビで今、ずっとタミオさんとか見てましたよ。ねえ。最高です。パラサウナ、メグありがとう。めぐちゃんありがとう。ありがとう、サウナを。
超最高でした、ね、皆さんもぜひ遊びに来てください。うわ、フィットネスとかも一緒に行けるんだ。ドリンクもあるよ。うん、ドリンクもある。プラセンタとかもある。ね、すごい、今見た。ノンアルコール、アルコールある。ね、アルコールもあるのいいね。うん、サウナメニュー120分1回3万円様で、3万円様じゃない、3万円で5名様まで、はい、同伴 OK なので6人ですね。そうだね、うん、会員の方と5名様。え、ということは同伴5名様まで無料ってことは、そう、1人5000円で入れちゃう。こんな広いね、サウナ室だったら一気に6名入れるから、交互とかもなくていいし。そうだね、うん、水風呂もだってちゃんと6個あったもんね、うん、座るところね。ぜひぜひ遊びに来てください。はい、秋葉原です。多分みんなも来てほしいな。またお願いします。皆さんまた、ムチムチサウナ。はい、ムチムチサウナ。またムチムチ代表として、はい、ぜひ来てください。はい、はい、というわけで本日は秋葉原のパラサウナさんでした。そしてゲストは柳津咲ちゃんでした。ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。高評価もね。はい。